そのウルトラマンは空から落ちてきた怪獣のいない星に人新番組ウルトラマンオメガダイジェスト PV ある日 倉庫の管理人をしている青年の前に現れた一人の男大木田ソラト大木田ソラト俺の名は記憶をなくした宇宙人だったオメガなぜこの星に落ちてきたのか覚えていないなんか胸がピコピコしてきた星に光星光星はソラトの正体がウルトラマンオメガということを知る ソラトの好奇心に振り回されながらも良き相棒になっていくマジで尊敬だし一度歩む国立自然研究センターで働く生物学者ある怪獣事件の現場でソラトと後世に出会い二人と運命を共にすることに私も同行しますこの三人を中心に物語は進んでいく ソラトがオメガに変身するアイテムオオオメガメテオとオメガガガとスラッガーこの2つを組み合わせて50メートルの巨人に変身,変身相手の特徴や行動を見極めるようなオメガスコープという動作を取り敵に立ち向かう。 ウルトラマンオメガの技は多彩だ頭に輝く赤き宇宙ブーメランオメガスラッガーをはじめメティクリート光線などの必殺技を駆使して戦うそんなウルトラマンオメガの戦いを昴生はメテオ怪獣レキネスと心を通わせサポートするレキネスは面動力で物を動かしたり止めたりすることが得意だ さらにレキネスは変形してカリバーモードにウルトラマンオメガにレキネスカリバーとレキネスアーマーが装着される他にもトライガロンというメテオ怪獣が味方に鋭い鍵爪を持つアーマーに変形するウルトラマンオメガは なぜ記憶を失ったのかなぜ地球に落ちてきて人間を守るのかそして未来には何が待っているのか大きくなれそうな気がする新番組「ウルトラマンオメガ」日本時間7月5日土曜朝9時 テレ東系6局ネット初世界同時期放送同時期配信スタート